長崎の今をしかとご覧あれ。身近な長崎。子どもの個性は十人十色、成長や発達にもそれぞれのペースがあるわよね。そうだね。実はこんな調査結果が出ているよ。文部科学省の調査では、通常学級に通う小中学生のおよそ11人に1人が特別な教育的支援を必要としていることが明らかになりました。この特別な教育的支援を必要とする子どもたちの中には、発達障害の可能性がある子どもが含まれていると言われています。発達障害はその特性によって大きく3つに分類されます。 ADHD、注意欠陥、多動性障害はじっとしていられないなどの多動、多弁、衝動的な行動などが見られます。広汎性発達障害、自閉症、アスペルガー症候群はコミュニケーションの障害やパターン化した行動などが見られます。 LD、学習障害は文字の読み書きや計算など特定の能力に著しい困難が見られます。発達障害は学校だけではなく、県民一人一人が理解を深め、社会全体で向き合い支援すべきですね。そこで県では関係団体と連携して啓発活動に取り組んでいるよ。詳しく紹介しよう。パオさん。ニーパオ、パオです。大村市で発達障害への理解促進を目的とした講演会が開催されました。昔々あるところにおじいさんとおばあさんが住んでいました。お坊さんよ。3歳の時に自閉症と診断された深見博さん、姉で作業療法士の真美さんと一緒にこれまでの歩みを語りました。紙芝居は16歳の時からです。中学卒業してから、拍子木叩くと声色の声を出すのが好きです。やっぱりその子の存在をやっぱりしっかり受け止めてほしいな。あ、自閉症の方ってこういう人なんだ、こうすればこの方々はうまくいくんだっていうことをご自分で見つけられるように、そういったところで寄り添ってあげるっていう気持ち、皆さんがね、持っていただけたらなって思います。皆さんはペアレントメンターをご存知ですか？県では発達障害のある子どもの子育てを経験し、相談支援に関する研修を受けた保護者をペアレントメンターとして認定しています。ペアレントメンター長崎では、ペアレントメンターの派遣や個別相談に応じています。活動内容について教えてください。主に小学校や支援センターに出かけていって、保護者の方や職員の方たちに対して相談会や講話をさせていただいています。個別相談では子どもの将来についてのご相談もあり、私たちメンターの子育ての経験をお話しさせていただいています。相談者の方からは、子育てにおける先の見通しが持てたという感想をいただいています。ペアレントメンターへの相談や派遣のご要望は、長崎県ペアレントメンター事務局にお気軽にご相談ください。発達障害への理解を深めて、互いに尊重し合える社会になってほしか。しかだけに